2014年、レインやニエトノといったスマブラ X 時代からの強豪プレイヤーが大会上位を支配する中、その後10年近くの間、スマブラコミュニティに大きな影響を与えることになる2つの出来事があった。それはオンライン大会タミスマ、そしてオンラインレーティングシステムスマメイトの誕生だった。この2つは対戦会やオフ大会が主戦場であったスマブラコミュニティに新しい流れを生むことになる。タミスマが誕生する前からオンライン大会は数多く存在していた。2014年12月に開催された第1回のタミスマ Wii U も参加者わずか18人という、そうした小さな大会の一つだった。タミスマが他のオンライン大会と違ったのは、ほぼ週1ペースで定期的に開催し、それを継続していったことだった。徐々に参加者は増加。1年後には70から80人規模の大会となり、タミスマはオンライン大会の代名詞のような存在へと成長していった。タミスマが生まれたのと同じ頃、同じくオンライン機能を使って生まれた革新的なシステムがスマメイトだった。オンライン対戦での結果に応じてプレイヤーのレーティングが増減するシステムで、スマメイトに登録したプレイヤーたちは一定期間内で獲得したレートを競い合うことになり、従来の大会のトーナメント形式とは違う価値を持つ指標となった。こうしてオンライン対戦機能から後のスマブラコミュニティに大きな影響を与える2つの取り組みが生まれたが、この時はまだコミュニティの中で最も重要視されていたのはオフライン大会で勝つことであり、それらのオンラインの取り組みはオフを主戦場とするプレイヤーにとってはそれほど大きな価値を持つわけではなかった。この頃オフライン大会で存在感を示していたのが、関東ではレイン、チョコ、ニエトノらからなる平和島勢、関西ではラナイ、コモリキリ、エッジの3強プレイヤーだった。彼らオフライン上位勢はタミスマやスマメイトなどのオンラインの動向について認知はしていたが、オンラインにおける競争に熱を入れて参加するわけではなく、オフラインを主戦場に戦うプレイヤーのほとんどはオンライン対戦だけではオフライン大会では通用しないと考えていた。しかしそんな中でスマメイトやタミスマで名を挙げたプレイヤーたちがオフライン大会にも進出し、少しずつ結果を出し始めていた。そんなオンライン出身プレイヤーの草分け的な存在となったのがケンだった。まずガチ部屋ずっとやってたんですけど、学校、大学の友達にもスマブラ一緒に買った人がいて、発売日その1週間ぐらいだと、僕全然勝てなかったんですけど、その友達に1ヶ月ぐらい経ったらもうまるで負けなくなったんですよね。でその友達が、同じ大学の別キャンパスにサークル、スマブラをやるサークルっていうのがあるんで、紹介してみようかみたいな感じで言われたんで、入ってみて対戦してみようってなったんですよね。その部長とか、他の強い人たちも。そこでも1回も負けなくて、同じぐらいだったからスマメイトっていう存在もなんかツイッター見てたらどうやらあるらしいってことで、じゃあならやってみようかなと。もうその頃にはガチ部屋ではもう8割9割ぐらい勝てるようにはなっていたんで、そこそこ自信もつきながら、1日目だけ1420だったんですけど、その次の日には1600まで行きましたね。ケンは第2期のスマメイトでは13位、3期、4期では7位、5期では2位と順調に順位を上げ、タミスマでも上位に名を連ねるなど、オンライン対戦での実績を積み重ねていった。そして2015年4月、ケンは梅ブラ14で初めてオフライン大会に参戦することになる。梅ブラって大会自体はそのサークルの部長がしてたんで、でもその人はもう前から出てる感じで、4月に初めてじゃあこんだけ強いなら行ってみるみたいな感じで誘われたんで、そこからオフ大会デビューしました。この初大会は惜しくも予選落ちという結果となった。しかし予選で落ちたプレイヤーたちが参加する B クラストーナメントで
ケンは決勝まで勝ち進むことになる。この時 B クラス決勝で対戦した相手がリンク使いの T だった。そうですね、ケンとは親交がありまして、かなり長い中で 3DS スマメイトが始まってだいたい1期分くらいかな、1期分か2期分ぐらい過ぎた後にケンとオフで会うような機会もあって、なので親交自体はありました。でその中での決勝だったんですけれども、自分の中では結構正直自信はあったんですね。だったんですけれども、かなり悪い内容で負けてしまったっていうのは印象に残ってますね。ケンはここで T に勝利、優勝をつかむ。スマブラコミュニティでは B クラス優勝者は大成するというジンクスが長い間ささやかれていたが、ケンもそれを体現した一人となる。ケンはその後梅ベラ15で33位、梅ベラ16で17位、梅ベラ18で7位と順調に数字を伸ばしていく。しかしここでケンはオフライン上位勢との壁を体験することになった。ベスト8っていうのは取ったんですけど、負けた相手が、チョコさんとミエトノさんっていう、X からの、オフラインに出てた人たちで、本当に対チョコさんに関しては本当にオフラインとオンライン違うんだなってここで思いましたね。オンラインでチョコさんとやってて、しかも僕身内に当時から敷居さんがいたんで、ゼロさんはめちゃくちゃ慣れてて、でかつオンラインでチョコさんのゼロさんには確か勝ってた記憶があったんで、まだまだいけるなって思ってたんですけども、チョコさんに僕の新規勢かつオンライン勢特有の横回避とか全部見られて、どっからでも目手は入りそうですね、チョコさん。気づいたらチョコさんの方が全然ダメージレース勝っている、ストップ差もこれ強いですね。チョコさんあそこの回避絶対見てきますね。これは変えなきゃダメだなって思って、本当にボコボコでしたよ、初回のチョコさん戦は。その後オフ環境に徐々に順応したケンは梅ベラ20で当時梅ベラを4連覇するほどの強さを見せていたレインと対戦。この戦いを制し準優勝をつかむ。そして梅ベラ22ではついに初優勝をつかむことになる。スマブラ4の大会順位はスマブラ X からの年長プレイヤーが上位を占める時期が長く続いており、若いプレイヤーはなかなか勝てないという風潮があったが、ケンがその勢力図を一気に塗り替えることになった。ケンの強さが決定的なものとして周囲に認知されるようになったのが2016年8月に開催された梅ベラ SAT だった。当時の梅ベラは毎年夏にアニバーサリートーナメントと称した大きな大会を開催し、海外勢も招待されていた。2回目のアニバーサリートーナメントである2016年の梅ベラ SAT、 ケンは圧倒的な強さを見せつけることになる。トーナメントが始まるとケンは勝者側を順調に勝ち進む。そして勝者側準決勝で当たったのが前年度優勝プレイヤーのナイロだった。この試合はケンにとって初めての世界トッププレイヤーとの対決であったが、わずか10分足らずで 3-0 と相手を圧倒する試合運びで勝利を手にする。ナイロを倒した後、勝者側決勝で待ち受けていたのは同じくアメリカから招待されたダバズだった。再び世界トッププレイヤーとの戦いになるが、ここでもケンの勢いは止まらなかった。3-1でダバズを下したケンはグランドファイナルに駒を進めた。そして敗者側を勝ち上がってきたダバズと再度対戦することになるが、ここでもダバズを 3-0 で撃破。国内の強豪が軒並み集結し、海外のトッププレイヤーも出場したこの大会でケンは優勝を果たすことになった。この大会でダバズ、ナイロの2人は
他のすべての日本人を打ち破っており、ケンはたった一人で海外からの侵略を止め、日本の威厳を保ったのだった。この1年で最も大きく権威あるアニバーサリートーナメントで力を見せつけたのはケンだけではなかった。梅ベラ14の B クラス決勝でケンと戦ったリンク使いの T が9位タイを獲得。そしてその T やケンと同じくオンラインからオフラインに進出したルカリを使い、2が7位を獲得した。だから多分あの大会で一番苦戦したのが対2さんだったんで、僕らの身内ってみんなで一緒に強くなった感じだったんで、2さんとかも友達でもありライバル関係でもあるって形で、まあなんやかんやいつもいい勝負してたのは2さんでしたね。この大会で彼ら3人はニエトのラナイ、コモリキリ、レイン、アバダンゴといった古豪を抑えて高順位を手にすることになった。こうして長きにわたったオフライン出身の古参プレイヤーによる無双時代から、ケン、T、2をはじめとした若いプレイヤーが日本を代表し、世界で戦う時代へと移っていった。2017年2月、アメリカミシガン州でフロストバイト2017が開催された。この大会に参加した主なメンバーにラナイ、コモリキリ、アバダンゴ、ケン、シュートン、カメメ、スー、T がいた。蓋を開けると、ラナイが33位、アバダンゴ、ケン、コモリキリが17位で敗退するという波乱の結果となったが、この大会で主役となったのがルカリオ使いの2だった。2は世界最強シークと呼び声が高かったボイド、同じ日本人でありエボでも準優勝を経験していたカメメ、後にエボで優勝を飾ることになるセイラムを立て続けに撃破。ウィナーズファイナルでは依然として絶対王者であり世界最強プレイヤーであるゼロまでを倒すことに成功する。表で 2-0 をやって勝った時は本当に喜びましたし、後ろから出してきついちゃいましたし、そのぐらい嬉しくて。最終的にグランドファイナルでゼロに敗れるものの、ルカリオという当時の環境では珍しいキャラで世界のトッププレイヤーを破壊し続けるその姿は日本のみならず海外のプレイヤーにも衝撃を与えることになった。その1ヶ月後に開催されたシビルウォーにも多くの日本人プレイヤーが参加した。この大会は当時の世界ランキングトップ50のうち47人が参加するスマブラ4の歴史の中で最も大きく最も価値が高い大会となった。トーナメントが進むと衝撃の波乱が巻き起こる。当時世界最強だったゼロが49位で敗退し、世界2位のアライは25位で敗退した。こうした多くの波乱が起こる中、日本人は順調にトーナメントを勝ち進んでいた。その中でも圧倒的なパフォーマンスを見せたのが T だった。 T は予選でアメリカの強豪プレイヤー中田を下し、その後2、アバダンゴといった日本のトッププレイヤーを破り、勝者側準決勝に勝ち進む。当時、シビルウォーって多分10人以上日本勢がいて、で本当にもう自分より明らかに強い人が本当に日本勢でも何人かやってたんですけど、その人たちがまあどこであれやっぱ負けちゃっていってるっていうところ、あ、これが最後の日本勢になっちゃうんだなって思ってちょっと不安でした。日本プレイヤーたちの声援を受けて挑んだ勝者側準決勝では、キャプテンファルコンを使う強豪フェイタリティを撃破。勝者側決勝まで進むことになった。その後ダバズに敗れたが T は最終的に3位を手にする。その他にも5位に桐原、7位に光、9位にアバダンゴ等、最も厳しい大会の上位に多くの日本人が名を連ねたことにより、世界の競技シーンにおける日本プレイヤーの存在感は確かなものとなった。シビルウォーで5位に入った桐原は多くのプレイヤーから世界トップクラスの実力だと
評価を受けるものの、大会にはあまり参加できず、プレイヤーランキングではヒルンボスとして別枠で扱われる、いわば競技シーンにおけるジョーカー的な存在だった。そんな桐原だったが、シビルウォーで5位に入り、同時期に開催されたフレイムパーフェクトシリーズ2でも絶対王者ゼロを下し優勝を果たすという活躍を見せることになった。で僕個人としてはスマホにおいてはもうダバズより桐原さんの方がもう全然ロゼッタとして、自分で戦っても辛かったし本当に強いと思ってたんで、証明するじゃない、その大会1回で決まるわけじゃないけど、証明するじゃないけどゼロ倒してくれて本当に嬉しかったですね。こうしてケン、スー、T、桐原といった若い世代が台頭し、日本プレイヤーが世界の競技シーンにおいて高い存在感を示していた頃、ある若きプレイヤーがスマブラ競技シーンに参戦しようとしていた。その男の登場はその後のスマブラコミュニティに絶大な影響をもたらすことになるのだった。